これはレゴで作ったリボルバーの銃です。これはリボルバーのダブルアクションの銃で、弾はこのブロックを使います。ここに弾を入れて、穴は6つありますが、弾は5つだけ入れます。これはダブルアクションのリボルバーなので、この突起がこうやって回しながらこうするので、片手で撃つことができます。それではこの的を撃ってみたいと思います。以上です。